皆さん、こんにちは。イービルメタルチャンネルへようこそ。今回の動画は、最も悪名高き罪人、チャールズ・マンソンの生い立ちや、彼が犯した犯罪などを紹介、解説していきます。チャールズ・マンソンといえば、マリリン・マンソンの名前の由来にもなっていますが、実は、ビートルズとも大きな関係があったのです。このチャンネルでは、ハードロック、ヘビメタルのバンド、人物、アルバムなどを紹介しています。ロックとメタルが好きな方は、ぜひ、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。それでは、シリアルキラーの歴史を振り返っていきましょう。1934年11月12日、アメリカ合衆国のオハイオ州、シンシナティにて生まれたチャールズ・ミルズ・マンソンは、5歳の頃、売春婦として生計を立てていた母親がガソリンスタンドを襲撃し逮捕されたため、祖父母の家に引き取られて育ちます。祖父母の元に預けられるも、無理やり、女装をさせられ、その姿のまま学校へ登校させられ、ひどいいじめに遭います。マンソンは、生まれた時から、いらない存在として扱われ、ついには、祖父母からも育児放棄をされてしまいます。その後、親戚を転々とし、マンソンは、初めて、犯罪に手を染めたのが、9歳の時。複雑な家庭で育ったマンソンは、最終的に、12歳の時に孤児院に入れられ、不遇な幼少期を過ごします。母親に会いに行くために、孤児院を脱走して会いに行くも、母親から完全に拒絶され、マンソンは、反社会的な行動をとるようになり、青春期の大半を刑務所で過ごすことになります。その後も、マンソンは犯罪を繰り返し、16歳の時に、救護院という福祉施設に入れられます。そこでは、模範収容者として振る舞いつつも、他の収容者に重傷を負わせたことが原因で、少年院へと送られ、18歳にして、警察のブラックリストに名を連ねることになります。1954年、19歳で仮釈放されるのですが、自転車泥棒で逮捕され、刑務所の中では、人を操る才能に磨きをかけ、元ギャングの男からギターを習うなどをし、1967年に刑期を終えます。出獄後、ギター片手にサンフランシスコへと渡ったマンソンは、ヒッピー文化と呼ばれる変わった服装や放浪など奇抜な行動が特徴な人たちがソフトドラッグを楽しむ光景を目にします。80年代でいうところの LA メタルが盛んであったロサンゼルスといえばわかりやすいでしょうか。ヒッピーとして生活を送る未成年の若者たちをマンソンは言葉巧みに同情し、ドラッグを与え、心をつかみ、ロサンゼルスのハリウッドに、数十人のメンバーと移り、ドラッグ売買、物乞い、クレジットカード泥棒で、生計を立て、言いなりになった女を使い、悪事を働かせます。マンソン率いる悪の集団は、マンソンファミリー、と呼ばれ、彼らを洗脳して、自らが手を下すことなく、悪事の限りを尽くし、女を手なずける天才であったマンソンは、ドラッグとセックスの日々を送り、ついに、マンソンはカルト指導者へとなるのです。1968年、カルト指導者として、ドラッグとセックスの毎日を送っていたマンソンは、音楽家志望者でもあったことから、ビーチボーイズというロックバンドのドラマー、デニス・ウィルソンと親しい関係でもありました。ウィルソンも、マンソンの音楽に興味を持っていたことから、マンソンと一緒にレコーディングをしたいと考えます。ウィルソンは、マンソンが作詞作曲した Cease to Exist という曲を、歌詞や曲を大幅に変更し、タイトル名も変え、レコーディングをするのですが、曲のクレジットは全てデニス・ウィルソンであったことから、マンソンはそれに腹を立て、お前を殺す、と脅迫します。余談ですが、ガンズ&ローゼズが1993年にリリースしたアルバム、スパゲッティ・インシデントには、アルバムの最後に、シークレットトラックとして、チャールズ・マンソンが書いた曲である、Look at Your Game Girl が収録されています。イービルメタルチャンネルでは、メンバーシップと X、
ディスコードを開設しています。詳しくは動画の概要欄まで。その代償としてマンソンファミリーはウィルソンの屋敷に住み始め、女たちはウィルソンの私物や金を盗み、高級車なども壊しやりたい放題。いくら女たちがご奉仕してくれるとはいえ、さすがに耐えに耐えきれなくなったウィルソンは、マンソンファミリーと距離を置くため、自らの家を出ていく羽目になります。また、マンソンファミリーの一員である、メアリー・ブルンナーとスーザン・アトキンスが、相次いでマンソンの子を産み、大所帯になったファミリーは、ウィルソンの屋敷を離れ、ロス郊外のスパーン牧場に移り住み、80歳のオーナーのジョージ・スパーンは、女たちがご奉仕してくれるということで定住することを認めたそうです。その後、ウィルソンは、マンソンにテックス・ワトソンという人物を紹介し、その人物というのが、殺人でも何でもやってしまう危険人物なことから、後に、マンソンの右腕となります。また、ビートルズよりも、俺はビッグになる、とマンソンが豪語していたことから、アメリカの凄腕プロデューサー、テリー・メルチャーに、元受刑者で、音楽家志望者の奴がいる、と紹介します。ロサンゼルスの有力プロデューサーであったテリー・メルチャーは、マンソンからも知られており、メルチャーと出会ったマンソンは、自分の音楽活動をプロデュースしてくれると確信し、また、レコードデビューを本気で考えていたマンソンは、自分の演奏を披露します。しかし、マンソンの音楽は、メルチャーには響かず、すぐにその場を離れます。ですが、マンソンという男とヒッピーの存在に興味を示したメルチャーは、マンソンファミリーの映画制作を始めます。しかし、マンソンは映画のスタントマンと喧嘩をするなどし、映画のプロジェクトは中止となり、完全にマンソンに対して興味を失ってしまったメルチャーは、マンソンとの関係を断ち切ります。自分のレコードをリリースできないと知ったマンソンは、心の底からメルチャーを憎悪し、メルチャーの家に何度も訪れるも、殺されることを分かっていたのか、メルチャーは、すでに屋敷を売り払い、引っ越しており、マンソンの音楽デビューの夢は絶たれるのです。しかし、ビートルズよりもビッグになることを諦めていなかったマンソンは、当時のメジャーシーンを席巻していた、ビートルズのテンスアルバム、ザ・ビートルズ、通称、ホワイトアルバムと出会い、かねてから聖書を愛読していたマンソンは、これこそハルマゲドンの予言だ、と叫びます。当時のビートルズは、サイケデリックなサウンドと難解な歌詞が、相まって様々な解釈をする人が後を絶たず、それはマンソンも例外ではありませんでした。マンソンは、ホワイトアルバムに収録されている、ポール・マッカートニー作曲の、ヘルタースケルターに注目します。やがて、白人とブラックパンサーをはじめとする黒人武装集団が大戦争を起こし、黒人が勝つ。しかし、黒人は、統治能力がないことに気づく。その時超純血種で、真の覇者であるアルマンソンに、世界の覇権を譲り渡すことに賛同するであろう。マンソンは指導書だ。今すぐ武器を取れ。そして、警察官を殺せ、とマンソンは解釈するのです。ビートルズのホワイトアルバムに触発され、マンソンファミリーが世界を統治すると確信したマンソンは、レコードデビューの約束を破り、突如消え去った凄腕プロデューサー、テリー・メルチャーを復讐すべく、彼を標的にします。しかし、メルチャーはすでに引っ越しており、かつてメルチャーが住んでいたその屋敷には、映画監督のロマン・ポランスキーと、その妻であり、モデル、女優として活躍していた、シャロン・テイトが暮らしていました。1969年、マンソンは、メルチャーがもともと住んでいた屋敷を襲撃すべく、マンソンの信奉者たちの一人である、スーザン・アトキンスと、マンソンの右腕である、テックス・ワトソンなど含む4名に、俺たちは、悪魔だ、これから、悪魔の仕事をしに行く、と命令を下します。犯行当日、シャロン・テイトの夫である、ロマン・ポランスキーは、欧州に出かけてたため留守にしており、妻のシャロンは、3人の友人を招いて、パーティーを行っていました。マンソンたちは、K
警察を呼ぶことを不可能にするため、電話線を切断し、次々と柵を乗り越え、邸内に侵入します。侵入に成功した彼らは、シャロンの友人の一人を、ロープで吊るしめった座しに殺害。もう一人の友人には、背中をナイフで突き刺し、それでも死ななかったため、2発の弾丸を打ち込み殺害。そして、最後に残されたシャロンテートなのですが、当時シャロンは、臨月を迎え、お腹には、これから生まれてくる子供を抱えていました。彼女は、マンソンファミリーに涙ながらに懇願します。お願い、私を殺さないで。私は赤ちゃんを産みたいだけなの。しかし、彼らに、そんなことを言っても通用するわけがありません。知ったことか、このバイタネ、あなたが子供を産もうが、私には関係ないと言い、ハトキンスは、シャロンの腹部に向かってナイフを振り下ろします。全身を16箇所も刺されたシャロンは、激しく出血して死亡してしまいます。後に、ハトキンスは、シャロンが、全米で名の知れた女優であったことを知り、ゾクゾクした、と語っていたそうです。それにしても、マジでこいつら許せないですよね。原稿を書いているだけでも怒りがこみ上げてきます。その後、マンソンたちは、スーパーマーケットのオーナー宅を襲撃し、多額の現金を強奪するのですが、もともと犯罪歴のある彼らは、習慣的に行う日常の軽犯罪で次々と逮捕されていきます。まず、マンソンが自転車泥棒で逮捕され、別件でアトキンスが逮捕され、アトキンスが同じ某の囚人に自分がシャロン・テートを殺したと自慢したことで、芋づる式に実行犯が逮捕されていくのです。世界を統治すると確信していたにもかかわらず、自転車泥棒で捕まるとはかなりダサすぎますし、人を殺したことを自慢なんて本当に馬鹿げていますよね。マンソンファミリーという名の、ただの腐った心を持つバカな集団です。当然、彼らは死刑が宣告されたのですが、当時のカリフォルニア州では死刑が廃止されたため、無期懲役に減刑され、2017年1月1日マンソンは、胃腸出血のため、カリフォルニア州の刑務所から、ベイカーズフィールドのマーシー病院に緊急入院することになります。その約、10ヶ月後の11月19日、急性心筋梗塞で死去し、マンソンファミリーは終焉を迎えるのです。享年83歳だったということなのですが、こんな奴が長生きしていることにムカつきますし、映画の層みたいな、一番苦しくて残酷な死に方の死刑を執行すればいいのにって思っちゃいますよね。ジョン・クレイマーが、もしも現実世界に存在していれば、マンソンは間違いなく、ゲームに参加させられていたことでしょう。才能ある人とは紙一重であり、天使にも悪魔にもなれるのですが、地獄の世界からでも這い上がれることを、オジー・オズボーンやレミー・キルミスターなど、多くのレジェンドたちが、それを証明してくれています。チャールズ・マンソンも悪魔の親を持ち、地獄の世界で育ちましたが、多くの人を魅了する才能や人を引きつける能力を持っていたと私は思っていて、テリー・メルチャーとの関係が良い方向に向かっていれば、もしかすると悪名高いカルト指導者ではなく、ヘビメタル界のレジェンドとして輝いていたのかもしれません。実際、マンソンはギターを片手に自由と愛と、社会への反発を歌っており、彼の歌の歌詞には、愛していると思っても泣いているだけ。愛を探す中で悲しみしか見つけられなかった、など、60年代の若者や女性が抱いている気持ちを代弁し、多くの支持を集めていました。一般的な人々を平和に導く音楽がビートルズとするのならば、60年代の闇を抱えた若者たちを救い、平和を掲げているだけの社会に反発する音楽は、チャールズ・マンソンになっていたのかもしれません。世の中の流行にも敏感だった彼ですから、音楽の道に進んでいれば、きっと、素晴らしいミュージシャンになっていたことでしょう。しかし、マンソンファミリーというわけのわからない集団を作り、悪の道に進んでいってしまったわけですから、それは自業自得であり、音楽の道を諦め、
悪魔に魂を売ったのはマンソン本人の意思です。決して彼を評価することはできません。様々な思想を持ち、地獄のような幼少期を過ごした彼だからこそ、同じような境遇の人を助け、マンソンにしか表現できることのできない音楽を作り、カリスマミュージシャンとして名を馳せる可能性を秘めていたにもかかわらず、カリスマの罪人として名を馳せてしまったマンソンは、なんとも無様でしかありません。マンソンファミリーを作る前のチャールズ・マンソンがミュージシャンとして活躍していれば、どんな音楽を届けていたのか気にはなりますが、マンソンファミリーを作り、カルト指導者となり、完全に犯罪者となってしまった人の音楽など心に響くことはないので、彼は、どちらにせよ、テリー・メルチャーと共にデビューをしていても、成功しなかったかもしれませんね。ちなみに、皆さんは、チャールズ・マンソンについてどのように思いますか？ぜひ、コメントにて、皆さんの意見をお聞かせください。それでは、皆さん、良いメタルライフを。